こんにちは、アンナスです。今日はブルーベリーの刺繍をしようと思います。それでは手元の方にどうぞ。今日は、私の本、もうこれちょっと売ってないんですけど、この本に載っているこのブルーベリーの図案があるんで、これを刺繍しようと思います。で、この図案は今毎月の刺繍ファンボックスっていう場所で、この図案だけなんですけど、他のはまだちょっと載せれてないんですけど、この図案を、ダウンロードすることは可能ですので、初心者の図案だったかな、その辺のページに載ってます。これを今日はブルーベリーをやっていこうと思います。図案を写すところは別の動画でやっているので、そちらをご覧ください。では、刺し方の説明です。まず最初にこの丸3つを刺繍します。なんでこの丸3つを刺繍するかというと、先にこの奥のブルーベリーを刺してしまうと、手前の丸を避けながら刺すっていうのが結構難しいので、なので全部きれいに見えている丸を先に刺して、後からちょんちょんちょんって埋める方が全体的にバランスよくきれいに刺せるので、そういう方法でやっていきます。まず最初、玉留めをしないので、サテンステッチで埋まる中に並縫いを2つ入れます。で、1つ前の穴に刺すと、これで絡まってるので、出てるところはギリギリで切ります。で、最初サテンステッチを刺す時っていうのは、刺繍糸はまっすぐにしかならないので、真ん中に1本基準の線を入れます。で、これを基準に上と下と半分ずつ埋めていきます。で、結構丸って刺す時難しいので、例えば上を刺して下を刺してって感じで交互に刺していくっていうのも OK です。よく本だと上半分を刺します、終わったら下半分を刺しますっていう風に書いてるんですけど、このやり方って本に書くの結構ややこしくて難しいので、なんか簡単に書くためにそういう風に書いてるんですけど、別にそういう決まりではないんで、バランスを見ながら丸になっているかなってちょっと引いたりしてみながら刺していきます。こういう感じで。なので、最後この頂点は点にならないんですね。だからちょっとずつ短く幅を短くすると丸にはなるんですけど、最後点で終わるわけではなく線で終わります。面ですかね、線ですかね、点ではないです。だからこうやって途中で止める感じ、これぐらいかな。あんまりこれ以上短いステッチ入れるとひし形になるんで、今これでちょっと止めておきます。後でもう一回気になる時は上から足すことはできるんですけど、引くってことは切らなきゃいけないんですよね。ハサミでもカットしなきゃいけなくなるんで、それはちょっとやると全部取れてなくなってしまうので、これぐらいかなって、もうちょっと刺したいけどもう置いとこうみたいな感じで次に行きます。で、最後仕上げの時にちょっと足すとかでいいと思います。意外と足さなくても大丈夫だったりします。では3つ全部丸を刺繍していきます。はい、丸ができたら一旦終わらせます。裏の糸に2回ぐちゃぐちゃっとすくうとこれで絡まっているので、ギリギリでカットします。で、次ちょっと濃い色で、奥のベリーなんでちょっと濃いめの色にしました。2回目以降はこうやって裏に絡めるとこれでもう止まっているので、これで刺繍していきます。
で、奥のブルーベリーはまず基準の1本入れますね。入れて、そしたらこの変な形がこう2つできるんですけど、そこをこうやって横横に刺していくんですけど、ギリギリまで刺すとこっちのちっちゃい面積と、もうここちょっと入れようかなぐらいの感じが残るんで、まずこっちの右側の面積を埋めていきます。これでちゃんと端っこの点みたいなところまできっちり刺さないと奥行き感が出ないですね。で、反対側もうほとんど入れるところないんですけど、ちょっとだけ入れる。要はここ下絵としてはこういう変な形なんですけど、実は点々点々ってここつながってるんですねっていう絵なんですね。だから奥のベリーもちゃんとまん丸のベリーが存在するわけなので、だから端っこまでちゃんと刺してあげないと丸に見えないですね。あとは見てる人が脳で補完してくれるので、そこはもうそこに任せて、とりあえず端まできっちり刺すっていうのが大事です。これで多分丸く見えるかな。なんかこれで結構終わらせる人が多いんですけど、ここちゃんとちっちゃい点も入れてあげると、なんかこうつながってる感じが出ますね。じゃあこっちもそういう感じで同じようにちゃんと端っこまできっちり刺していきます。はい、ベリーが全部できたら今度はヘタの部分を刺繍します。ストレートステッチです。もうこんな感じでただ3本入れるだけですね。で、これ糸が隣にそのまま一気に行くと裏に渡り糸がこうできてしまって、しかも白だとちょっとこう裏写りもしてしまうんで、こういう時は中を通します。こうするとわからなくなるんで、また3つちょんちょんちょんと作っていきます。で、ここのヘタなんですけど、ここは刺繍糸の上から5本刺すんですね。で、ちょっとわからない方はもうチャコペンとかでちょっと書いてもらって、あんまり綺麗には書けないんですけど、だいたいちょっと目安があるとやりやすいかなと思います。書かなくてもできる方はもう書かないでやって大丈夫です。これお水で消えるチャコペンなんで、後でお水で消してください。で、刺繍糸の上に刺繍する時って結構刺繍糸に埋もれるんですよね。だから思ってたサイズよりも若干小さくなるんで、ちょっと気持ち長めに刺すようにすると存在感が出ます。これで5本入ったかな。はい。で、次が茎ですね。茎はアウトラインステッチです。アウトラインステッチはまず1目作ります。で、ちょっと先に出して、こういう風にカーブがついてるんで、ギュッと押して糸の下に刺します。これで1個目が少しだけカーブしたんですけど、ちょっと分かりづらいですね。で、また次の2個目が今ちょっと直線になってるんで、ちょっと押して糸の下に刺す。これを繰り返すとカーブが綺麗にできます。で、特にカーブの時は目を長く大きくするとカーブがガタガタになるんで、目はできるだけ小さい小さいステッチを作ってやっていくとうまくいきます。で、最後浮いてしまうので、
最後は同じ穴から出して曲げて刺すだけの短いステッチを入れると収まります。で次葉っぱですね。でまた葉っぱこういきなりビュンといくとこう線ができてしまうので、ちょっと絡めて戻って、で葉っぱの刺し方です。葉っぱの刺し方は、普通にサテンステッチなんでその斜めに刺していけば刺せるんですけど、そうすると頂点がうまくいかないので、こういう風にガイド線を入れます。鳥の足跡みたいに、頂点とその葉脈みたいな感じです。だからあんまり真横にすると良くないので、かなり斜めにして、で空いてるところの間はもう1針ぐらい、1針か2針ぐらいで埋まるぐらいの角度に設定して同じ穴に刺します。はい、これであとは斜めを保ちながら茎の方までサテンステッチをしていきます。自分のやりやすい方向に枠をくるくる回したりしながら刺していきます。でこれ多分こう刺してるうちにだんだん斜めが横になってきたりとかするんですけど、それをどうやって予防するかというと、まず外側に針を出して、で内側は隣に刺すのが普通なんですけど、ちょっと横に向いてきたなっていう時は針1個分ぐらい少しだけ離して刺すと斜めの角度が保ちやすいです。ただこればっかりやってるとすごいどんどん斜めになっていくんで、普通に刺しつつちょっと微調整の時にこれを入れるとうまくいきます。はい、これで下までいったら反対側も刺すんですけど、反対側を刺す時は内側から針を出すと結構糸の間から割って出てきたりとかやってしまいがちなので、まず外側から針を出して針が上にいてる状態で狙って同じ穴を刺すと隣同士刺しやすいです。ここでわざと隙間を空けてしまうと下の布が見えて汚くなるので、必ず同じ穴を狙うようにして刺していきます。そうすると勝手にこの溝ができて葉脈っぽくなってきます。だからここはストレートステッチとか特に入れなくても大丈夫です。この感じで反対側の葉っぱも刺繍して仕上げていきます。はい、これで葉っぱが出来上がりなんですけど、私茎を忘れていました。ここですね。ここをストレートステッチを2本入れておかないと、この上のベリー2つが今空中に浮いている状況になってしまっているんで、ここピッピって入れます。これはもうベリーが刺さっていればどのタイミングでやっても大丈夫です。で裏に絡めてギリギリでカットします。これであとはお水で図案を消します。私のチャコペーパーは濡らすと消えるので、濡らしてますけど、洗わないと消えないチャコペーパーの方は洗ってください。はい、出来上がりです。以上です。いかがでしたか？チャンネル登録といいねボタンをよろしくお願いします。それではさようなら。